どうも、クピオです。今日なんですけど、この謎のベールに包まれた GS カスタムさんの新型キャンピングカーで車中泊行ってきます。いやー、楽しみですね。リチウムバッテリー 800Ah という化け物級が標準装備。その他エアコンなども全て標準装備で930万円。その930万円はなんと税金諸経費込みということです。ポッキリなんですね。今回実際に使ってみて、家具きしみないか、ご飯も実際作ってみて、シャワーも使用してみます。ここで寝てみて使い心地体感してお伝えしますね。2種類レイアウトがあって、こちらがセンターエントランスモデル、リアが2段常設ベッドになっています。こちらがリアエントランスモデル。今回こちらで旅に行きます。完全自立のキャンピングカーとしては破格です。今回使ってみて結果次第では今年のキャンピングカー業界の台風の目になると思います。すごいワクワクしています。カムロードなんですけど、微妙に足回り改良されていってて、乗り心地が思ったより悪くないんですよね。リアがダブルタイヤなんですけど、綺麗に路面段差、ショックをいなしてくれて乗り心地はいいです。カムロードのスペックはこちらに掲載しておきます。ガソリンエンジンということで、ディーゼルに比べるとパワーがないんですけど、この街乗り走ってる感じではもう全然問題なくパワフルに走ってくれてます。スイスイ走ってます。問題は高速道路の途半車線ですよね。今回は高速道路も使って長距離走行します。今日行く場所なんですけど、ここ愛媛県四国中央市から1時間半ぐらいでずっと行きたかったしまなみ海道があります。絶景の車中泊スポット多いんですよね。今回は瀬戸内海の海を楽しみたいと思います。はい、駐車完了しました。ここにですね、標準でついてくるバックモニターがあるんですよね。これ常時映ってます。これがあるおかげで分かりやすかったです。で、さらにこれはオプションのナビになるんですけど、これがあるとこんな感じでもう大画面で後ろギリギリ前分かりますんで、1センチ単位まで寄せれます。全長が 4980mm ということで、この5メーターの枠の中に収まるんですよね。ちょうど前ここに合わせて、後ろはこんな感じです。ちょうどですね。このデモカーはですね、こういったサイクルキャリアついてますんで、ちょっと出っ張ってますけど、これがなければちょうど枠内に入ります。で、全幅が 2080mm なんで2メーターより8センチ出ます。で、こちら端に合わせて反対側こんな感じでほんの少しだけ出る感じですね。で、全高は 2920mm なんで、もう立体駐車場などは不可能です。こういった青空駐車場に止めるしかありません。それでは買い出し行ってきます。はい、いろいろ買ってきました。今回お借りしているこのデモ機なんですけど、ツートンカラーになっています。通常は白一色なんですけど、こういったカラーリングもカスタムできるそうです。このリアエントランスモデルは車が横にあって狭くても意外と入りやすいんですよね。さあ、行くルートが決まりました。やっぱりこの窓いいですよね。両方大きいんで、もう海岸線の道路とか走ると最高だと思います。このただでさえ広いキャブコンがさらに広く感じます。ちょっと一人で使うにはもったいない広さなんですけど、今日はここをですね、ベッド展開にして常設ベッドモード一人を試したいと思います。そうすればここはもう布団を引かずにずっと寝れます。そしてこちらで活動する、そんな感じのレイアウトです。そしてもうシャワーがすごい楽しみです。これ最初見た時びっくりしました。めちゃくちゃ広いんですよね。中にこんな感じのシンクがあって、で天井に換気扇で間接照明、ダウンライトで鏡があって、窓もあります。でこの鏡なんと収納になってるんですよね。もうすでに自分のお風呂用セットなど入れました。でタオル掛けもあるし、
で、何よりこのシャワーがですね、止水がこの手元でできるんですよね。これがめちゃくちゃいいです。もうお湯を一回設定しておけば、この手元のスイッチで出したり止めたりできます。もうほんと家と同じシャワーですね。で、もう一個気になってるのが、このレンジフードですね。これ中国製のレンジフードなんですけど、これがどのぐらい威力あるのか確かめてみたいと思います。ここで今日は調理してもいいってことなんで、ガスコンロとフライパンで美味しいもんいただきます。で、換気扇回す時の空気の取り込み口がここら辺ないんで、このリアの窓ですね、ここから取り込んでみます。こう切ってこうする流れですね。これでどのぐらい車内に匂いが残らないかも確かめてみます。今回この車の中にある装備ですね、こちらは全て標準装備になるそうです。もう温水ボイラーやら全部ついています。でこのテレビだけですね、デモカー特別につけたみたいで、これだけ別だそうです。さあ、それではしまなみ海道へ向かいます。次は高速道路ですね。どんな走りするのか楽しみです。はい、高速道路だいたい20分ぐらい走行しました。で、今日ですね、結構風が強くて、面も車に風が当たっています。で、風が強いプラスでトラックが通り越すときに追い抜き時の風の煽りですね、その2つが交わると結構ゆらっとします。で、これはもう速度を上げれば上げるほど顕著に出てきますんで、もうこのカムロードは80キロ走行が一番心地いいですね。これ以上はあまり上げる気がしません。そしてガソリン車なんで上り坂でのパワー気になっていましたが、今んとこスムーズに走れています。ただそんなにきつい坂はまだ来てないんで、後で途半車線来た時にもう一度確かめます。はい、今途半車線入りました。かなりきつい上りです。で、アクセル踏み出したらですね、80キロキープ普通にしてくれました。問題ないですね。さあ、島に降り立ちました。で、ここからですね、もうちょっとまっすぐ行ったところに道の駅ありますんで、一旦そちら向かいます。いや、すごいいいとこですね。古き良き日本が残っています。ちょうど空が夕焼けになっていって、時間がゆっくり流れていきます。ちょうどですね、この上らへん、この橋ですね、通ってきました。これがしまなみ海道になります。海の上をずっと通ってる橋になります。で、今日はそんなに風が強くなかったんですけど、それでもやっぱりゆらっと揺れました。特に速度を出すと顕著に揺れが分かるような感じになりました。で、これガソリン2なんでナノサイズ、タイヤとタイヤの幅が標準幅なんですよね。なんでそんなに幅が広くないんで、横揺れにはそんなに強くないです。明日風強くなかったらいいんですけどね。で、特にしまなみ海道はもう横遮るものなんもないんですよね。風直で当たります。しかもキャブコンで視点が高いんで、なんかもうジェットコースターに乗っている、そんな気分でした。でも普通の車よりかは海がたくさん見えたんで、本当に絶景のドライブでした。ノーマルのカムロードの足回り久々に乗ったんですけど、やっぱり柔らかいですね。もう完全に街乗りにチューニングされています。なので高速道路では結構不安定になります。ロールが大きいんで、高速道路のジャンクションですね、結構急なコーナリングのところ、あそこをしっかり減速せずに入っちゃうと、なんか本当に倒れてしまうんちゃうかっていうぐらい怖さを感じることがあります。なのでしっかり減速しないといけません。高速道路で旅行かれる予定の方はもう足回り強化必須だと思います。高速道路用にチューニングした方が絶対いいと思います。道の駅の売店の方は全て閉まっているようですね。なんか海鮮バーベキューとか食べれるっぽいですね。ここに書いてますね。海鮮七輪バーベキュー。来島海峡で育ったお魚などをそのままバーベキューでいただけるようです。いいですね。こういった船も乗れるようです。はい、トイレもありました。猫ちゃんがいます。なんかお魚狙ってるんですかね。いや、ここいいですね。明日朝道の駅で何か買いたいと思います。で、車は一番トイレから離れた向こうの方に止め直しておきます。
いただきます。今全部の照明つけているんですけど、結構明るくていいですよね。最近のキャンピングカー暗いのが多いんですけど、ここは明るいです。自分は明るい方が結構好きですね。やっぱり明るかったらこの減らせば暗くなるんですけど、もう暗かったらですね、どうしようもないっていうのがありますんで、このぐらい明るくてもいいかなと思います。こうやってなんか間接照明だけ残すのはいいですね。そしてこのエフフィーダのリモコンっていうのを初めて使ってみたんですけど、すごい便利ですね。意外とつけたり消したりするんですよね。あとは温度調整、上げたり下げたりもよくします。その度に立って座ってってすると少し手間を感じます。狭い空間なんで問題ないといえば問題ないんですけど、リモコンあればやっぱり楽ですね。特にバンクベッドに寝るときなんかはもう最高でしょうね。いちいち下降りて消さなくてももうリモコンでピッて消せます。そして GS カスタムさんは家具の立て付けが結構しっかりしています。低価格のキャンピングカーにしてはしっかりしてるんですよね。で、このシェードもですね、今回使ってみてスムーズでした。安いキャンピングカーだったらシェード硬かったりスムーズに動かなかったりするんですけど、これはスムーズでした。どのシェードもスムーズでした。で、気になっていた走行中の家具のきしみ音もありませんでした。お茶飲む時に電気ケトルを使ったんですけど、ここにインバーターがあります。これを押すと 3000W まで AC コンセント使用できます。で、すごいいいなと思ったのが、ここにですね、すぐ横に AC コンセントありました。で、その他ですね、こっちと別にまたここにもありました。そしてこのテーブルのとこですね、ここもあります。で、なんとですね、ここのバンクベッドにもあるんですよね。で、ここにはなんと、この間接照明、ここから消せるようになっています。これすごいですよね。で、ここに読書灯もあります。で、あとはここ、マルチルームですね。ここにも AC コンセントあります。もうこんなに AC コンセントあったら絶対追加いらないですよね。こういった気配りは社長さんが実際にキャンピングカー乗ってる方だからこそできることだと思います。なんか個人的な意見になっちゃうんですけど、キャンピングカービルダーさんって意外とキャンピングカー乗ってない方がオーナーや社長のビルダーさん多いんですよね。でも最近ですね、実際に乗ってる方が社長やオーナーさんのビルダーさんが増えてきたような気がします。ユーザーからしたらすごいありがたいですよね。さあ、それではお腹空いたんで実際にここで調理してみます。今日なんですけど、美味しそうな具材ゲットしました。ここ愛媛県産のエビじゃこって言います。すごいちっちゃいエビですよね。これ炒めたら美味しいそうです。で、こちらも愛媛県産の水イカです。すごいちっちゃいイカですよね。これもそのまま炒めて食べれるそうです。あとは愛媛県産のタイで、四国といえばうどんですよね。こちらであんかけ焼きうどん作ります。このレンジフード一番強くしてみて、匂いがどのぐらい残るか確かめてみます。
ちょっとエビとイカ多かったんで、別で単品でもお皿用意しました。それでは、いただきます。ごちそうさまでした。お腹いっぱいになりました。それでは洗い物していきます。今回出た洗い物なんですけど、フライパンやお皿で包丁、ハサミとかですね、結構あります。こちらを一回このちっちゃいシンクで洗ってみて実用性確かめます。で、洗い物終わった後シャワー入りますんで、温水ボイラーつけておきます。ボイラーはここにスイッチがあります。温水ボイラーがこちらで、ここのつまみで温度を設定します。こっちがロー、こっちがミドル、ハイです。で、この時期はミドルよりちょっと上ぐらい、このぐらいでいいって言ってたんで、これで温めていきます。今結構電気消費していますね。もうすべて込みなんですけど、2000ワット消費しています。ここに書いてますね。湯沸かし器のパワーは1800ワット、エアコンのパワーは1000ワット、電子レンジ1500ワットって書いています。で、ボイラーの上にですね、大体の目安の時間書いてくれてます。約15分から20分でお湯が出るようになるということです。で、ここに現在の温度が出ています。徐々に上がってきました。この目で見て何度って分かるのすごいいいですよね。自分のキャンピングカーも温水ボイラーあるんですけど、目で見て何度かは分かりません。もう出して温まってないかをチェックするだけです。これは羨ましいです。はい、じゃあ洗っていきます。はい、洗い物終わりました。結構ね、洗いやすかったですよ。ここは広いんで洗いやすくて、で、蛇口がね、これ高いんですよね。こっからなんですごい洗いやすかったです。ただちょっとこの辺に伸びるのはないんで、こっちに持っていって洗うんで、ここがね、結構びちゃびちゃになっちゃいました。ここほんと洗い終わったばっかしのところなんですけど、慣れたらいけるかなっていう感じもするんですけど、こんな感じでこの辺に水が集中してしまう感じでした。これそういやまな板やったんですね。忘れてました。これまな板です。自分のまな板使っちゃいました。はい、温水ボイラーが今ちょうどキープになりました。61度です。消費電力が2000ワットから284ワットに下がりました。でね、現在のパーセンテージが 79% に減りました。最初これ 90% ぐらいだったんですけど、やっぱり温水ボイラーはガツンと電気減りますね。で、このタッチパネルのところに給水排水のタンクの残量がわかります。給水の方が 100% で、排水の方は現在 10% です。で、このキャンピングカーの給水タンクは65リッターです。排水タンクは35リッターとだいたい半分ぐらいですね。で、この排水 100% 超えたらどうなるんですかって聞いたら、もうそのまま外に流れるそうです。なのでお水を使うときはこの排水タンクの残量ですね、これよく見てた方がいいですね。着替えはこのクローゼットの中に入れています。やっぱりここいいですね。重宝します。この延長カウンターも服の着替えとかタオル置くのちょうどいいですね。で、これ今気づきました。なんとここにですね、もうビスで水平器埋めています。なんでこの車が今水平かどうかすぐわかります。ちょうど水平ですね。これいいですね。多分この水平器は他の車ついてなかったんで、このデモカーだけ試験的につけたものだと思います。でも料理するときに傾きって結構気になるんで、
これいいなと思いました。自分のキャンピングカーにもつけたいと思います。一応お湯チェックしておきます。ここのノブを赤い方、こっち側に回すと熱くなって、で、青い方ですね。こっち側回すと冷たくなります。で、これを引くと出ます、お水が。どのぐらいですかね。一回流しときます。ちょっと赤い方ぐらいでいい感じのお湯が出ました。はい、じゃあこれで入っていきます。ここの台、便利ですね。あ、ここにロックもありますね。鍵できます。で、エアヒーターが入っていたんで、もうすごいあったかいです。で、シャワーカーテンして、ここに弁がありました。これ足で押すと、こんな感じで蓋が開きます。で、水が流れます。よく慣れてますね。それでは浴びていきます。なんやこれ。うわ、すごい。水浸し。このシャワーカーテンが短くて、フロアの方に流れてきてしまったようです。はい。床の水漏れは拭き取りました。実はですね、他にもシャワー問題がありました。これ、今現在終わった状態のままなんですけど、やっぱりシャワーカーテンが短くて、このドアがね、もうびっしょり濡れています。そして肝心のお湯なんですけど、途中から冷たくなってきました。この温水ボイラーの中にあるお湯がなくなってしまったんですよね。今はまたお湯が温められて62度になってますが、上がったばっかしの時は30度とかそのぐらいになっていました。温水ボイラーのお湯が15リッターでお水と混ぜて適用にするんで、そんなに少なくはないと思うんですけど、このシャワーのね、勢いがやっぱ強すぎたかもしれませんね。結構強かったんで、なんか調子乗って出していたらすぐになくなっちゃいました。で、自分髪の毛は今回洗ってないんで、そんなに使用はしないと思うんですけど、もう途中からお湯全開の方にしても、ぬるいもしくは冷たいお水しか出なくなっちゃいました。この温度をですね、さらに上げればお湯の持ちが良くなると思います。で、あとは節水ですね。ただこのシャワーの水の勢いがいいっていう良さがなくなってしまうんで、その辺はもったいないですけど、最後まであったかいお湯を浴びるにはそうするしかないかなと思いました。で、電気ボイラーなんですぐに温まらないんですよね。自分の持ってるキャンピングカーは LP ガスの温水ボイラーなんで、なくなってもすぐに暖かくなってずっと熱いシャワーが出ます。やっぱり使ってみないとわかんないもんですね。で、次気になるのがですね、この辺の防水が気になるなと思いました。ここはゴムパッキンなんでいけると思うんですけど、ここ鉄ですよね。ちょっといつか錆びそうな気もします。で、ここですよね。このシェード。この辺とか中水入るんで、あんま良くないかなと思います。で、中見ると、このキャンピングカー用の装備なんで、この辺とかも、水かかってもいいと思うんですけど、この中ですよね。ちょっといいのか。ロールカーテンがあるので、ずっとこの中水濡れてたらいつかカビ生えそうです。で、今排水タンク見るともう 80% まで埋まっていたんで、やっぱりすごい量の水が出ていたっぽいですね。なので、節水用のシャワーノズルっていうんですかね。もっと水量の少ないシャワーノズルがあってもいいかもしれません。ポテンシャルが高いマルチルームシャワーなんで、この辺改善できれば快適なシャワーが浴びれそうです。さあ、あとはのんびりくつろいで眠たくなったら寝ます。で、せっかくなんで、ここの常設ベッドモードですね。もうベッド展開しといて、ここにシュラフ、布団を引いといて、ゆっくり堕落したいと思います。
今日 GS カスタムさんのキャンピングカー初めて車中泊してみて感じたことは、 DIY や追加でお金かけなくても内装に関してはもうこのままでいいという感じでした。電気もたっぷりある、ソーラーパネルもある、もうほんとこのまますぐに食べに行ける仕様になってます。ただシャワーの細かいことや気になるポイントありました。でもポテンシャルは高いですね。シャワー以外にも気になるポイント見つかりましたので、また明日高速道路走行した後にまとめてお伝えしたいと思います。とりあえず明日はしまなみ海道の絶景楽しみながら朝ごはんいただきたいと思います。空気が美味しいです。海の匂いがします。この道の駅のすぐ横も港なんですけど、ここも歩けるんですよね。夕暮れの景色も良かったんですけど、やっぱり朝もいいですね。本当になんかどこを切り取っても絵はがきになりそうな、そんな景色です。海岸線にいくつもの集落があるんですよね。どんな生活されてるんでしょうか。道の駅のショップも寄ってみます。道の駅でバーベキューできるのすごいですね。しまなみ海道ならではです。本日のおすすめ、来島鯛地だこ、美味しそうです。うわーすごい、ホッキ貝、あ、伊勢海老もありますね。これまだ生きてますね。すごい、マテ貝、ナマコもあります。瀬戸内海は本当に海の幸の宝庫ですね。バーベキューも魅力的なんですが、今回は GS カスタムさんのキャンピングカーの車内での調理楽しみたいんで、車内で美味しいものいただきます。ここの扉がしっかりダンパーついていて、強風などでバタンとならないようになっています。はい、車内戻ってきて感じたんですけど、この換気扇とか今回してなかったんですけど、車内に昨日のご飯の匂いは残っていません。このレンジフードかなりうるさいんですけどね、威力は結構ありました。朝食なんですけど、この愛媛県といえばやっぱりじゃこ天ですよね。これ焼いたら本当美味しくなるんですよね。あとは道の駅で購入した焼きカツオですね。こちらも四国の名物です。で、しまなみ海道の名物の博多の塩、こちら振りかけていただきます。で、電子レンジも使っていますね。で、排水タンクが満タンになってしまっていたんで、今回は洗い物出ないように調理します。
それではこの博多の塩軽く振りかけていただきます。ごちそうさまでした。美味しかったです。日中食事していて感じたんですけど、これやっぱりスモークフィルムすごいいいですね。なんかサングラスの変光レンズのようによく景色が見えます。でしかも眩しくなくて外から見えないんで、シェードしなくていいのは本当楽です。これからのキャンピングカーはこういったスモークの窓が標準になるんでしょうね。もう絶対こっちの方が快適でいいと思います。はい、じゃあ片付けていきます。はい、フライパンも汁漏れてなくて洗わなくて済みました。ここのレンジフードの上のところ結構スペースが広くて、この横幅はまあ普通なんですけど、奥行きがねかなりあります。こういったボックスでも普通に入ります。でまだ奥行きありますね。こっち側の収納と比べてみたら分かると思うんですけど、こんな感じで結構奥行きがあるんですよね。使いやすかったです。やっぱりですね、この辺飛び散ってました。で特にここですね、飛び散ってました。なのでこれがなかったらもろこのソファに匂い飛び散りますんで、かなりこの効果は大きいと思います。この常設ベッドモードで朝朝食も過ごしてみたんですけど、やっぱりですね、ちょっとここ行き来するときにこのソファーをこう登らないといけないんで、ちょっと手間だなと思いました。この椅子でも眠れるっていうのはいいんですけど、ここを何回も行き来する方はやっぱりソファーモードに戻した方が便利かもしれないですね。ちょっと走行しますんで一旦戻しておきます。で一応これ走行中でもですね、ずれないように工夫されていました。ここなんですけど、ここは溝になってます。でここの木がはまるんで、走行中はずれることがありません。その分ちょっと引っかかりがありますんで、引いてちょっと乗せる感じになります。もうパッと引くだけでは止まりません。ここのくぼみですね。ここのくぼみにここのベッドの下が入ります。結構細かいんですけど、いろいろ考えてくれてますよね。でここなんですけど、ここは電装関係のヒューズ系になっています。これもよく考えられていて、なんか本当に家のヒューズのように、電気がつかないってなった時に家のヒューズブレーカー見ますよね。でどっか下がってるとこ探しますよね。そんな感じでこのキャンピングカーの電気も見れます。これはかなりありがたいですね。こういった簡単にしてる理由としては、 GS カスタムさんはアウターサービスが LINE とかなんですよね。なんか故障しましたとか動きませんとかなった時に動画や写真を撮って送って対処してもらいます。でその時に誰でも操作できるように簡単にされたそうです。 LINE で修理の操作を教えるっていうのもかなり画期的ですよね。普通は素人の方はキャンピングカーの電装関係なんて触れないんですけど、これなら簡単に触れます。そういう風に設計されたっていうのは本当に頭がいいですよね。今回車中泊で泊まってみて、実際触ってみて使ってみて初めて分かったこともありました。で今からもうちょっと走行したいので、走行後どこかサービスエリアなどでまとめてお伝えしたいと思います。今しまなみ海道の大島っていうところなんですけど、また橋渡って GS カスタムさんの方面に進みます。四国中央市の方ですね。
で、なんとですね、今、しまなみ海道が、これ天気予報のアプリによるんですけど、なんと風速21メーターです。強風なんですよね。結構この橋がね、風よけがなくて揺れるんですよね。大丈夫でしょうか。ちょっと怖いですね。常にステアリングの修正打を打ちながら進むことになりそうです。そして今ですね、太陽が結構照ってきました。で、ソーラーパネル、この車積んであります。なんと標準で 400W なんですよね。で、現在今だいたい 90W 充電されています。これ照明とか全部ついてるんで一旦消してみます。もう冷蔵庫以外全部切ります。で、これで現在が 275W ぐらいですね、入力されています。結構いいですね。やっぱりソーラーパネルはですね、400W ぐらいあると全然変わってきます。この車だったら外部電源なしで何日か旅できますね。はい、来島海峡大橋走っています。もうね、すごい絶景なんですけどね、やっぱりたまに突風を吹いて車揺れるんで、あんまり風景は見れません。ここ2車線だからね、まだちょっと余裕あるんですけど、1車線だったら結構怖いですよね。もうあまりに強風の日はこういった道走らないという選択も必要になってくる車ですね。はい、海側はもう終わって山の方入ったんですけど、風がねちょっと強くてかなり揺れます。もうこれハンドル修正しての見たら分かると思うんですけど、結構ね風吹いてますね。次のサービスエリアで入ります。ちょっと風を弱まるの待ちます。いやー怖かったです。高速道路年功掲示板は強風注意と表示されていました。多分高速道路上は風速10メーター以上あったんじゃないでしょうか。もう急に振られるんで急に修正打を打つ感じになります。で、こっち切ったと思ったらまた一瞬でパッて反対側に切らないとダメなような感じになりました。なのでもう左右に振られる感じですね。ふわふわしていました。まるでなんか走行しているというか宙に浮いているような、そんな感じのドライブフィーリングでした。やはりノーマルで高速道路は危険ですね。カムロード2区は足回り強化必須ですね。街乗りだけなら必要ないんですけど、高速道路も乗りたいですよね。強風の時は乗らないようにしていても急に風が強くなる時もあるので、やっぱり足回り強化はした方がいいです。これは GS カスタムさんだからではなくて、カムロードキャブコン全体に言えることです。自分的にはこの状態で売らずに、ある程度高速も走行できる状態でキャンピングカー販売してほしいと思います。せっかく高い買い物をして帰りにこの恐怖を味わう納車はあまりにも残酷すぎます。こういったことは新車レビューではどこのメーカーさんも言わないと思いますが、改善されるまで自分はあえて伝えていきたいと思っています。キャンピングカービルダーさんが対応するのか、ベース車を作っているメーカーさんが対応するのかは分かりませんが、ユーザーが買ってからがっかりするのはあまりにもかわいそうすぎます。理解した上で購入するか、購入後の足回り強化までをキャンピングカーの費用として考えてもらった方が後々幸せになれると思います。ちょっと脱線気味になっちゃいましたが、これもリアルな旅としてお伝えできてよかったです。それではこの GS カスタムさんのキャンピングカーのメリットデメリット感じたことをお伝えします。まずはデメリットからいきたいんですけど、今回も見つけるのが難しいほどキャンピングカー完成されていました。唯一気になったのはね、この排水35リッターです。今回この35リッターに苦労しました。給水65リッターあるけど、排水の35リッターに達すると実質使えなくなります。外に垂れ流しは良くないのでもったいないですよね。取り付けられるスペースがないのならしょうがないんですけど、もしあるなら給水と同じまで容量欲しいですよね。でちょっとこれ不具合かわかんないんですけど、排水が満タンだったんですけど、今見たらですね 50% ぐらいまで減ってます。でこれおかしいなと思って外見てみたら原因分かりました。ここ車の一番後ろなんですけど、ここがちょっと水漏れてます。でよく見るとここに排水コックがありました。でここからちょっとずつ漏れてます。なので残量が減っていたようです。これはまあすぐなると思いますので、販売モデルは改良されていると思います。でデメリット2はこのマルチルームの防水ですね。シャワー実際に使った時に起こった問題でした。シャワーカーテンが横も短くて丈も短くてフローがびしょ濡れで、この辺の窓ですね、ロールとかも水も入りたい放題なんで、この辺も気になります。このマルチルームのポテンシャルはかなり高いので、ぜひ改善してほしいですね。
で、今回気になるところは本当にそのぐらいなんですけど、番外編としてどうしてもお伝えしたいことがあります。この家具の精度なんですけど、悪くはないんですけど、お伝えしたい箇所あります。というのもですね、前回の内外装編でかなり家具の精度がいいとお伝えしましたが、めちゃくちゃいいわけではありません。低価格キャンピングカーの中ではいいという感じでした。やはり老舗有名ビルダー1500万円とかのキャブコンと比べると家具の精度は低い箇所がところどころ実際に使っていくと見られました。例えばこの水回りとかなんですけど、この辺結構水浸しになったんですけど、ここの隙間とか空いてるんですよね。あとはこのエントランスの上とかですね、ここもちょっと細かいんですけど隙間があったりします。なので完璧の家具の精度という感じではありませんでした。ただ走行中きしみ音もなかったし、このぐらいする価格帯のキャンピングカーではかなりいい方とお伝えしていきます。あと電装システムですね。バッテリー関係も一回配線見ましたが、かなり綺麗に施工されてました。で、次番外編もう一個あるんですけど、この運転席周りバックモニターですね。ここにちっちゃいモニターあるんですけど、これが常時バックを映してくれてますが、これどうやら無線タイプのようでたまに途切れてました。なのでこのバックモニターはですね、常時見る感じではなくて、あくまでも補助的な感じで見た方がいいかなと思いました。はい、以上が気になった箇所です。で、続いて良かった箇所なんですけど、このキッチンシステムかなり良かったですね。匂いがかなり残りにくかったです。で、このレンジフードがまず強力でした。ここで海鮮系炒めても匂いがほとんど残ってません。もうこれレベル3にすると騒音レベルでうるさかったんですけど、その代わり匂いは残ってません。あとこの天井にあるルーフベンチレーター、これとの相性も良かったですね。後半も窓開けずにここを開けてレンジフード回してました。そうするとここから空気が入ってきて、でこのレンジフード吸われて出ていくっていう流れなんで、ここだけで完結するんですよね。なんで車内の空気は変わらずに調理の匂いを排出することができました。意外と窓開けるのってこのアクション数が多いんですよね。こういったフック何箇所かあります。でもこのベンチレーターはこれくるくる回すだけなんですぐ開きます。でこのレンジフード以外にもこのコンロ周りが秀逸でした。飛び散らない仕組みですね。でこの延長テーブルもあって調理スペースもかなり確保できます。リアエントランスはこのソファースペースとキッチンスペースが完全に分離されているのがいいですよね。調理に関しては意外とどのビルダーさんも考えられてないことが多いんですけど、 GS カスタムさんは実用性ありです。次使ってて実際良かったのがこの温水の温度設定ですね。ここで温度を設定してこれで出す。決まった温度で毎回お水が出ます。これ本当に便利ですよね。特にシャワーが便利でした。で電気の温水ボイラーなんで手軽に沸くのもありがたいです。温水ボイラーはそんなにタンク容量ないんですけど、ロスが全然ないので食器洗いにも重宝しました。シャワーのように大量にお湯を使う場合はかなり節水しないといけません。少量のお湯ですよね。手洗いや食器洗いなど少量の時はかなり重宝します。次に実際使ってよかったのがここのマルチルームとソファーの間のこのクローゼット収納スペースです。ここあるだけで全然違いました。なんかリアエントランスは収納が少ないイメージでしたけど、この車は結構収納力ありました。よくソファーに服や荷物置いちゃってせっかくのキャンピングカーがごちゃごちゃしちゃう感じになってしまうことあると思うんですけど、ここの収納スペースがあれば綺麗なままキャンピングカーを使えると思います。あとこういった FF ヒーターのリモコンとかですね、こういった新しい装備も便利でした。なんかもうこのまま買ってからすぐ食べに行けるんで、レンタカー屋さんとかいいかもしれないですね。でもし自分がこの GS カスタムさんのキャンピングカーを買うとしたら、このリアエントランスモデルか、もう一個あったセンターエントランスモデルですね。どっち買うかなんですけど、もう一台のセンターエントランスモデルを買おうかなと思います。というのもですね、キッチンパネルがあったりと結構革新的な装備があったので、それを使いたいなと思いました。今後自分がプロデュースさせてもらうキャンピングカーにも取り入れたいアイデアがたくさんありました。いい刺激になりました。また GS カスタムさんのように魅力的だけどあまりまだ知られていないキャンピングカービルダーさんなどいましたら動画にしていきたいと思います。もし皆さんの近くでまだあまり知られていないビルダーさんいらっしゃいましたら、ぜひコメントやメールで教えてください。メールは概要欄に記載しておきます。面白そうだったら撮影に行ってきますね。ご視聴ありがとうございました。